久保さんもえらい切羽詰まっとるみたいやん。兄の義照を殺したこの久秀を頼ってきよるとは。返答。見える見える、信長の破滅がよう見えるわ。久保さんの望み通り、この松永久秀織田軍をかく乱したる。よう見とけ。茶器集めるのにはこっちも命張っとるわ。ほら、この首とっとと跳ねたらどないね。食える男だが、その力変えがたい。裏切らぬと誓うなら降伏の儀差し許そう。の浅井の寝返り、大老を呼んだ狙撃、吉成さんの討ち死に、絶対誰かが敵に通じてるわ。んで貴様かよ、おめえ頭いいんだろ。もっとマシなこと考えろって。貴様一人じゃないかも。裏で糸を引くやつがいるでしょ、光秀さん。何のことです。こいつが敵に通じてるもんがいるって。当家に裏切り者などいようはずない。の光秀だろ。さて、私には分かりませんな。それよりおのおの方、軍議に遅れます。信長様！こんなところでアーマリアと出会うとは。ま、せいぜい頑張れ。戦火が拡大すれば我が王国に交通を。いよいよ大戦ですな。徳川殿すらかなわなかった戦国最強の武田軍団との。これより先、天下を掌握すべく武田信玄は兵を進めていた。徳川領に侵攻した武田軍は怒涛の勢いで諸城を陥落せしめ、領内を席巻。徳川軍主力を三方ヶ原に連れ出し、完全に叩き潰した。徳川勢を撃破した武田軍は三河に進み、野田城を囲んだ。野田城が落ちれば武田軍が尾張に殺到することは必定だった。山は動き、都を目指すか。主、いずれか誘導なる。武田少子、いずれか有能なる。武田技法、いずれか得たる。武田じゃ。軍令、いずれか行わる。武田党だ、互角と見る。英州、いずれか強き。圧倒的に武田だな。一つ、いずれか習いたる。武田じゃ。懲罰、いずれか明らかなる。互角かの。七系では我らが上、まあ、油断は禁物。分かっておろうの。あおめあおめあよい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 。はい、皆さんご一緒に。サルメ、みんなを元気づけようと気を使いやがって。
余裕ね、笑ったりして。勝利を確信しているからな。天下には新しい風が吹いている。いかに武田が盛況でも時の流れには抗えない。新しい風はあなた。俺だけじゃない。貴重も秀吉も光秀も家康も俺たちだ。王道をもって波動を制す時が来た。風、林、火、山、まことの強さ見せつけよ。かかれ。信長はお清めなんだ。じゃが、うぬの死、無駄にはせぬ。信長、我が軍略で成敗いたす。わしの運命は今日で終わった。三四年は死を隠し、国内の備えを固めよう。織田信長、ただ者にあらず。だが、奴の精鋭必ず衰える。その時こそ、都へ進み入れ、武田の旗を。だおやかた様。小生が落ちた。信玄さんが亡くなった。蘇我誠なら武田を撃滅する好機。陣を引き払う。殿、武田の別動隊が本隊に合流。敵は2倍に膨れ上がりましたぞ。なんじゃと。己の宿命までも見透かすとは。武田信玄を恐るべし。織田軍は久保義明が作した包囲網を一つ一つ打ち破っていった。織田軍が苦境を脱しようとしていた時、都で足利義昭が挙兵した。幕府の力を結集し、自ら信長を打倒せんとしたのである。来た者どもは千人ほど討ち取ったりました。ほうかほうか。かような振る舞い、幕府から人の心が離れていきまするぞ。ん、そちはおじけづいたのか。あ、信長に通じておるのか。久保様、松永久秀降伏し、武田も甲斐に引いた今、いかなる体で織田に勝とうと。大丈夫、この策は万全ないよ。久保め、いよいよケリをつける時が来たか。殿、幕府滅ぼせばどのような人知り受けるか分かりませぬ。将軍家の血筋探し、新たな久保を据えればよろしいのでは。いや、幕府は利を貪る者どもの巣窟、滅ぼすべき戦国の豪にございます。光秀、貴様は久保を攻めるに呵責はないのか。全ては天下のため。光秀さん。おおいやはや、全くその通り。全ては天下のため。そしりなどを気にしていた己が恥ずかしい。二
光秀さんよ、あんたこそ誠の国士だ。見直したぜ。人はそんなに変われない。繊細だったあなたはどこへ行ってしまったの。これぞ武家の棟梁の軍略。見ろ、黒のネズミじゃ。わしも袋のネズミ。逃げられんではないか。朝倉義景は大軍を率いて越前から南下、斎藤辰興の軍勢を帰化に加え、宿敵信長と雌雄を決しようとした。この知らせに接した信長も出陣を決意。両軍は小谷城の北で対陣することになる。久保様の御業所で明朝には金財の一宙が参集する。その数2万は下らぬ。辰興殿、こたびの一戦で国を奪われた無念も晴らせよ。絶対織田軍を叩き潰してみせますでな。もう殿の心情は電光石火だというに、何故動かぬ。本陣機が飛ばされた。不吉な。信長様、頃合いよ。よし、出陣する。この嵐ですか。この時を待っていた。天佑まさに我にあり。嵐に紛れ朝倉勢を撃つ。辰興殿も貴重様を頼ればよかったもの。最後まで意地を張って、おかげで貴重様のお立場が悪くなった。いかがです、いっそ私のもとへ来ては。こんな悲しみもあと数年、私がこの手で乱世を終わらせます。光秀、あなた。信長は激しく敵対する浅井を討ち果たさんと決意。浅井の本拠小谷城を電撃的に包囲する。城内には長政の妻である妹お市の姿もあった。義に背くことはできません。潔く散る覚悟。ならばせめてお市様とお子だけでも。お帰りくだされ。さあ。こちらも数多の犠牲を出している。もはや猶予はならん。誰か織田に攻略の策を述べよ。ならば風向きを考え火を放ち、山全体を火の海にすればたやすく落とせましょう。じゃがそれでは城内のお市様やお子たちは。やむを得ぬ。殿、浅井殿はどうあっても戦う覚悟。火攻めの準備をしろ。お待ちくだされ。おいらに策がございます。クルワとクルワを分断するんです。そうすりゃ孤立したクルワは降伏するしかありません。これならお市様をお救いできます。おお、それはいいぞ猿。太郎、よし、その策で行く。